県庁アナウンサーの小林かなです。かなちゃん TV 木曜日は教えてくろいわさんです。知事よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は検査の神奈川モデルについてです。県では全国に先駆けて新型コロナウイルス感染症対策として医療提供体制神奈川モデルを整備してきました。今回新たに検査の神奈川モデルが発信するんですよね。そうですね、これがですねスマートアンプ法を活用した迅速検出法で、これ簡易パッケージ型というものなんですね。ちょっと見ていただきますね。これなんか、こちらで前処理をしてですね、そしてこちらでその検査結果がパッと出てくるといったものなんですね。これ県の衛生研究所と理化学研究所ですね、これが特許を活用してですね開発をしてきたものなんですね、はい、何がすごいかというとですね、これまでは検体を採取しますね。そうするとそれを衛生研究所に持ち込んで、そこで、結果が分かるわけですね。しかも2時間も 6時間もかかったんですね、でこれはですね、これを持っていく、ね、もちろん簡単に持ってきますよね、はい、検体取ったところでここでですねもうすぐにその、結果出るという、しかもですね10分から30分で出ると言ったことなんです。圧倒的に早くなりますね。そしてこれ一つワンセットでですね、21時間で24検体検出できるんですね、でこれをですねこの神奈川県内の医療機関に100セットこれをね、今提供しようとしていますから、そうするとですね、1日5時間やったとして、なんと1日に1万2000検体これの検査ができる、今やってる、検査のですね10倍一気にできると、こういう優れものなんですね。しかもねこのウイルスってのは変容していく可能性があるわけですね、この変容にもね対応できるんですよね、しかもですね、もっとすごいのは新型コロナウイルスじゃないウイルスが先に将来出てきたとしますね、はい、それにもその試薬を変えることでパッと対応できるというね、大変な優れものであります。すごいです、検査の数が10倍になるということで、県内の医療機関で導入されたら、圧倒的に検査能力がアップするということですよね。そうですね。それとね、これやっぱり大きいのはね、今まではその検査の中心はね保健所が担ってたんですよ、でこれがこれをね医療機関にね担ってもらおうということなんですね、今医療機関からどんどん問い合わせ来てますけどね、でこれ医療機関持っていくと保健所の機能というものがですね検査からかなり解放されるんですね、そうするとそのクラスターが出たとかですね、その濃厚接触者を探そうと、こういった業務に保健所はかなり専念できるといったことでね、保健所機能強化にもつながるといったことなんですね。なるほど、早く医療機関に普及してほしいなというふうに思うんですけれども、これ導入にあたって何か支援などはあるんでしょうか。これね、聞いたら多分びっくりすると思いますけどこれでワンセット200万円ぐらいするんですね、でこれ100セットこれをですねいろんな医療機関に、使っていただきたいと思うんだけども、全額補助です。全額補助、全額補助、これは県が補助しますからね、だから医療機関として見れば、これを財政負担しなくても対応できるということになるんですね。しかもですね、これ誰が検査できるのかって時にやっぱり臨床検査技師さんなんですね、この臨床検査技師さん、リモートでちょっとこのレクチャーしていただいて受けていただいて、あとは実際のこのオペレーションの中でですねやるのは大体1日あれば大体できるだろうと、こういう教育をですね県もしっかりやっていくと、こういうことなんですね、こういうことによっても検査体制は一気に拡充するといったことであります。そうすると身近な病院でも検査が受けられるようになって安心ということですよね、はいはい、検査体制拡充されてどんどん安心高まってるんですけども、新型コロナウイルス感染しないことが一番大事ですので、引き続き、手洗いうがいの徹底ですとか3密を避ける、そして感染防止対策取り組み書が貼ってあるお店を選んで行っていただくなど、そのあたりを意識していただければなと思います。それでは知事ありがとうございました。はい、ありがとうございました。